勘弁、首に殺してやる。そうはさせるか。ここは小生の城になったんだよ。秀吉様、この者を斬殺する許可を私に。殺せ。あの方のもとに送ってみせろ。ありだ。これで小生を逃がすのか、捕らえるのか。いつなりめ、今日はことさらに機嫌が悪い。間違えたか。終わりだ。いつの間にバカを通り越した。こなたは問題なし、他に回るといたしましょう。これが貴様の罪だ。調子に乗ってるその顔は気に食わんが、好きにすりゃいい。耐える気などないけどな。ついでに天下を取って小生に触れんかね。威勢のいい見習いってわけねえか。これ以上お星様を見送るのはごめんだ。一つで白石がちりちり。そうかんよな。あれ、こんな調子では負け。
負けか？する言葉が見つからない。お前さんたち、あの間抜けを蹴散らしてくれよ。了解、タグラ。この方はカロン大将。終わりだ。退路を割いても無駄よ。三成は下がらぬゆえ。増えたら逃げるしかないだろう。刃に殿、鞘にあらないよ。これが貴様の罪だ。お前さんなんか転んで怪我すりゃいいのにな。あるな。まいったな、こりゃ。しくじった。ああ、勘兵衛さんじゃあるべえし。
前さんたちがいたことを忘れてた。もういい。貴様は今日からバカという名で十分だ。勘弁。お早いおいでだな、三成。いや、京三世。主の城を奪われた臣下など京と呼ばれるにふさわしいだろう。なぜ貴様がここにいる。言ったよな、背後をおろそかにするやつが天下を取ろうなんざ甘すぎるんだよ。そんなことを聞いているんじゃない。なぜ貴様ごとき泥土にまみれた野良犬が秀吉様の城を汚す暴挙に出たのかと聞いているんだ。され消えろ、許しの声、いっそのこと窒息しろ。どうにも結構盛んな男だ。秀吉様が愛されていたこの城郭をよくも。すまなかったな、ちょいとばかし壊れちゃう。言っておくが、城の主はこの小生だ。殺して秀吉様という珠玉の思い出を返せ。汚れなき状態に戻してみせろ。いいだろう、気が済むまで斬滅してやる。外してから。早くたどり着きたい、あの男のもとへ。そして秀吉様、どうか私に許しを乞う許可を。